前本力一 with 樋口楓バージョン2。はいどうも、23所属前本圭介です。そしてさておき、前本力一でございます。はい、この番組は23時プロジェクトの前本圭介と上力一がお送りするラジオ番組です。そして MV たっぷり見せてもらいました。今回のゲストはこの方です。ミュート芸になってるって言ってるけど、あれ大丈夫です。大丈夫ですか。大丈夫です。
はい、はい、デロンデロンコンデロン二次産所属樋口楓です。よろしくお願いします。というわけで今日はですね、前本圭介、そして電気グルーブ、そして樋口楓の3人でお送りしていきます。よろしくお願いします。お願いします。はい、お願いします。豪華な豪華な。ミュートミュートなってます。大丈夫です。リッキーさん聞こえてます。大丈夫です。直前まで大丈夫ですか。大丈夫です。大丈夫です。聞こえてます。はい、リッキーさん。というわけで今日は、大丈夫ですか。はい、大丈夫ですよ、リッキーさん。はい、安心しました。大丈夫だ、全然聞こえてます。消えてましたけども、まあ、今回は、はい、この3人でやっていきますのでよろしくお願いいたします。というわけでお願いします。はい、はい、お願いします。2回目のゲストに来てくれました。はい、はい、さあ、というわけでですね、今回ですけども、デロンさんが、はい、なんとメジャーセカンドシングル、はい、バデスト、そして、はい、樋口楓ライブ2021エイムブルーレイ、はい、こちらの方同時発売ということでゲストに来ていただきました。ありがとうございます。はい、さあ、デロンさん、いかがですか、この、まあ、発売となったわけですけども、まあ、はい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 、今回ですね、まあ、いろんなお便りを来てて、で、うん、まあ、こう、うん、多かったお便りちょっと紹介させていただきますと、お願いします。はい、一元さんネーム、あまかける迷惑さんから、はい、こちら、前本さん、リキさん、2回目のゲストのデロンさん、こんばんは。こんばんは。25日発売目前に迫った樋口楓さん、そして2枚目のシングルバデスト発売おめでとうございます。ありがとうございます。デロンが前回ゲストに呼ばれたのは去年の3月で、うんうん、1年以上ぶりの開講に時の速さを感じて驚いております。リキシさんはライブ、前本さんは麻雀大会や二次三次甲子園でお二人と関わりのあるデロンはなんだかんだ最初の頃に比べて打ち解けていっているのでしょうか。うん、共演する前の印象とコラボなどを経て現在のイメージがどう変化したか月並みですがお三方に語ってほしいです。そしてもう一つ、一元さんネーム、はい、A2 さんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。前本力一のお二人、ゲストのデロンさん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。前回デロンさんがゲスト出演されたのはメジャーファーストシングル、マーブルの発売直前の1年半近く前のことになりますが、うん、この1年半の間に2度の二次三次甲子園や二次フェス AR ライブなど前本力一のお二人との共演がいくつもありました。1年半でデロンさんが前本力一のお二人に対して印象が変わったこと、逆にお二人がデロンさんに対して印象が変わったことなどあればお聞かせください。改めましてバデスト、そしてライブ 2021M の発売おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。はい、そうですね、もう1年半前ですかね。まあまあ、なんかね、瓦割りの時にちょこっとね、そうね、はい突然瓦をバリンと全部割って帰ったっていうありましたね。ありましたね、そうですね、あの回ちょこっと、うん、あの時ぶりか。でもあー、そうですね、そんなもんですかね。うん、いかがですか、まあ印象とか変わりました、俺たち。あー、でもやっぱり変わりましたよ。おなんかお二人ともあのね、バーチャルライバーにいい意味でおなれになられたようでおなれにな、まあそうですね、あの時期はまだデビューしてから1年半くらいですか。うんうん、逆算的にできる、もうプロ VTuber としてね、はい、もう特に恐れを知らずにあのいろんな方と絡んでるなって、旗から見てて思いますね。怖いんですよ、なんでそんな圧がある感じですかなんでいきなり圧があるんだよ。なんか身の丈をわきまえてなかったかしらみたいになってるそうですかね、たくさんの人とね、まあね、お会いしてね、うん、なんか心なしか前本さん、私に対してタメ口増えましたよねあのそれはね、間違いなく増えました。それはね、それはね、まあ当時1年半前だとデロンさんとまだそんなに共演する機会がなかったんで、ほぼファーストコンタクトとかそのぐらいだったから、やっぱどうしても敬う気持ちが強かった反面、一回やっぱ二次三次甲子園とかを挟んだことで、あの主催として、あとまあ共演者としてまあ絡んだことで、まあちょっと打ち解けたかなと思って油断したところはありますよね。油断してるな。いやー、でもそうですね、増えましたね、確かに以前よりは、うんうん、まあ、増えたし、なんか力一さんもなんかより自分の好きな配信してるなって。あチャーハンの配信めちゃくちゃ好きで、うわ嬉しい、うん、あれをあれ見てもらったんですか。なんか私あれ好きすぎて、金曜日に文化放送でレギュラーさせてもらってるんですけど、ラジオの、うん、はい、その構成作家さんにあのチャーハンのやつ勧めたらもうずっと見てるんですよそれぐらいなんかね、やっぱチャーハンの話面白いって言って
チャーハン選手権ね、いい、うん、やっとくもんだね、うん、本当に。いやあれをなんか疲れた時に見るのが一番いいですね。はあ、いいですよねあれね、ただただ家庭のチャーハンの写真のスライドショーを9時間見るって味なんですけどすごい配信よな一個一個いいですねナイスですねって言って次行くっていうだけの、やっぱ家庭の色が出て面白いですよね、あいな、面白い面白い、神回でした、まあ、でも、はい、高いですね、まあ、確かに距離感は変わりましたよね、リキさんいかがですか、デモさんと。そうですね、うん、直近であの AR のライブが、はい、あ、はい、あってっていうのはあるんですけれどもね、でもなんだろう、なんかやっぱね2人で歌うみたいなデュエットみたいなやつがあればよかったんだけど、あんまりね、あんまりこうステージ上で並び立つ機会が俺らが特になくて、はい、あ、そうですね、そうなんですよね、だからね、ちょっとね、なんかね、まだね、もっとなんか仲良くね、キグちゃんのあれやればよかったあれちょっとね、心残りとしてありますね。いやそうなんすよね、マイモさんも言ったけど、あの、はい、最後のね、あの全部終わった後の放送で一番そうね、あの時はもうみんなもうお疲れの空気になってるから、みんななんか距離感がちょっとバグりつつあって、なんか普段より殴り合ったり、あといじり合ったりしてましたけども、キグちゃん絶対歌ってくれないって言うんだもん今後。そうですね、いや、うん、ほらレーベルの壁がね、そうなんだよ、壁ってあんま聞かないですけど、23時代でレーベルの壁マイモトのチャンネルでしか壁を越えられないの今じゃギリギリなんですか今日。やっぱね、上力一のチャンネルに出演するってなると、やっぱちょっと NG 出てしまうんで、ちょっと実際的にはそんなわけない、ね、まあいろんなところにね、2つレーベルを挟んで申請しないといけないから。なるほどね、なるまあまあまあ、まあ、それでもあのエアライブでね、あの、絶望勇気、はい、はい、ね、あれはもうデロンさんが音頭を取ってくれて、こういう機会があるんだったら、ね、こうちょっと歌いたい曲がありますというふうに、俺とちまちゃんに声をかけてくれてっていうのがあって、これはもう本当に嬉しかったですね。いやー、まあ、今後ないらしいですけど最後の共演が一番でかい打ち上げ花火が絶望遊戯、ね、そんなとこでもう一個俺絶望しないといけないのと思いまだ今後ね、また AR ライブってなった時に共演ってなることは絶対にあると思うんで、いや、あると思いますし、絶望先生の曲できるのであれば、やっぱ森喜一さんしかいないから、まあ確かにそうですよね、うん、その時はね、うん、また、ちょっと、そうですね、復活してレベルをね、壁をね、一山二山越えてきてください王権とチャーハンは任しておいてください、俺にそこしかねえんだうん、まあでも本当ね、共演は増えましたよね、いろんな形で、うん、そうね、嬉しいことに、うん、でも本当に1年半も経ったんだって。でもお便りもあってましたけど、まあこれは思いますよ、そんな前だっけって、うん、確かにね、1年半前なんだ。でももうってことは、樋口楓がもうメジャーデビューしてから1年半経ったってことですかね。ああ、そっかそっか、うん、そういうことイコール、そうね、うん、どうですか、なんかメジャーデビューして1年半経って生活とか。あ、生活はそうっすね、なんか、うん、まあ、外回りというか、はい、なんかいろんな意味でこう業界の人にまず知ってもらうためにっていう意味のプロモーション稼働が果てしなく増えたなって。あ、最近めちゃくちゃラジオ出てません？ラジオめっちゃ多いですね。多いですよね。うん、いやー、すげえ働いてんなってイメージですもん。あん時もすごかったけど、今さらにすごい出てんなって感じ、うん、確かに今月はちょっとやばいですね、まあまあ、うん、リリース周りですけど。あ、確かにそうっすね。いやー、でも俺、まあ今回ね、そのまあさっきお話に出てた二次三次甲子園っていうもので、デロンさんにオファーをさせていただいた時に、はい、デロンさん今スケジュール抑えられんのかなって割と心配になってます。結構、うん、あ、なるほど、ね、まあでも一回なんかね、レーベルの仕事って結構急に入るんですよ。意外とこうゲストとかも2週間前とかに決まったりするから。あ、分かる分かる、結構急に来て。そうなんですよ、だから全然あのオファーいただいたの結構前やったから。ああ、本当ですか、いやー、うん、でもね、出ていただけるってなった時にやっぱ俺は嬉しかったっすよ。いや、ありがとうございます。いや、本当にオファーした立場であれだったんですけども、でも、いやいやいや、本当にお忙しい時間いただいてありがとうございます。とんでもないです。いや、ありがとう、楽しい、楽しかったし、まだね、エキシビションありますもんね。そうですね、25日にありますけども、うん、まあ本当、はい、なんかいろんな形でね、なんかデロンさんに共演していただいてありがたかった反面、やっぱりデロンさんってなんかこういう時に
100を出してくれるなと思って感動しましたもん。いやでもまたねこの23次甲子園に関してはまたお便り来てますので紹介させていただこうと思います。はい、なんかあのあれですよね、あの、うん、バデストの MV を見ながら何しんどんねんボケって怒鳴ってるもう一人の樋口楓が言うようなさ、立て立て立て転ぶなって言ってるね。自分のこと自分には言ったことないな。自分を鼓舞する形は自分そうこれから言いますわ。ぜひお願いします。いろんな面があるなと思いながら見てました。いい PV です。本当にミュージックビデオね、うん、素敵なんでねぜひ見てください。ありがとうございます。では続いてのお便りいきましょうか。ふつおたいきましょう。一元さんネームお団子さんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。前本さん、力士さん、樋口楓さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。いつも楽しく拝聴しております。樋口さんは先日の二次三次甲子園の練習の中で前本さんとディスコードのフレンド交換をしておらず、マイキーうちら友達だよなとおっしゃっていましたが、その後フレンド交換したのでしょうか。またお三方はディスコードのフレンド交換は自分からお願いするタイプですか。よければ教えてくださいとのことです。うん、うん、まあフレンドじゃなかったですね。フレンドじゃなかったですね。そうですね。俺もこれあるまで気づいてなかったですね、フレンドじゃないことに。でもなんか個人的に、うん、個人的にやり取りって言ったらちょっといかがわしいですけど、まあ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 、うん、まあまあなんか普通に二次三次甲子園のこととか、はい、いろいろ文章、ほんと麻雀のこともっすよね。そうですね、麻雀大会の時も割と個人文章でどうすればいいでしょうかとか、あと、うん、まあ、大会の進行とかの質問とかも投げてくれてたりしたので、そこでは答えてるけども、うん、まあフレンドではなかった。オファーの際もダイレクトメッセージでしましたけども、まあ友達ではなかったですね。うん、はい。で現在じゃあ友達かって言われたら、フレンドコードは交換はしてないですね。あ、マジで。してない。ああ。ああ、そっか。してないんですよね。ああ。申し訳ございません。で今私リキッツさんの見たんですけど。はい。リキッツさんも友達じゃない。今申請しました。あ、じゃあ俺も今しよう。うん、俺今申請して、今日からね、承認しました。これからね、追加しました、追加しました。いやでもね、これは言い訳させていただくと、まあまさにこのね、はい、質問で来てますけど、俺フレンド基本的にあんま送らないんですよ。うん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 、もうこのなんだろう、いわゆるこのねディスコードの文化にまだ馴染んでなくて、まあはいはい、はい、でまあちょっとねなんか気恥ずかしいし、うん、でまあ同じ事務所だし、うん、コンタクトを取ろうと思えば、まあぶっちゃけまあ二次三次サーバーから直接メッセージとか送れるから、そうですよね、あんまフレンドになるその印象というか、うん、まあイメージとかも湧かないなんで、ね、なんか、はいはい、絶対フレンドにならないってなんかどうしようもないってことないから、そうそうそう、うん、でもね、基本的にまあ誘われ待ち人間なところもあるので、あんま送らないんですよね。だから仲が悪いとかではないと思ってますよ。全然違います。違いますよ。そうです。だから勘違いしないでくださいね。不仲とかじゃないですからね。はい、そこ勘違いされるとね、ちょっとラインが変わってきますから。いや、まあまあ私も基本的に自分から送らないですね。あ、そうなんですか。送らないな。そうっすね。なんかチャット来てもフレンドじゃなくても返せるじゃないですか。そうですね。うん。なんか別になんか追加する意味もそんなないかなと思って。それそれ。そうなんですよね。そうなんですよ。だからねえ。フレンドだからしていいですかって言われるまでは、ああ、別にってなりますもん、ね、しなんかたまにね無言で申請される人もいますし、ね、うん、あります、ね、あいますね、同じサーバーになったからって理由で飛ばしてくる人もいますよ。ああ、います、うん、びっくりしますもん。リキッツさんは、うん、裏人事三次の日ありがとうございましたってだいぶ前ですよね。、うん、遠いな。ああ、裏人事三次の日ですよ、確かに。うん、あの日にリキッツさんから、そう、ご丁寧にね、2年前にそう、うん、その時だってね、まだほぼほぼ何の交流もほぼないなかったですね、ない状態からだったんで、ね、その時はちゃんとお礼を言って、うん、だその時にフレンド申請をするかと言われるとそれはまた別の話です。あ、二次三次の日だと2019年の3月とか、3月、うん、裏兄さんだもんね、うん、そんなそれは無理よな。絶望言うにやりましょうとかそういうやり取りもあったんだけども、あったんですけど、うん、フレンド申請って言うとねちょっとねっていう。
まあでもまあ不仲ではないし。そこなんですよね。そうなんですよ、うん、おかしいな、共演する機会が増えたっていう最初の振りとかも全部あんまり仲良くなってないんじゃないかみたいな。おかしいな。まあまあまあフレンドじゃなくてもできる、まあ、ディスコードがねやっぱね、よ、そう、便利、うん、便利なだけで、便利だからね、うん、そうですそうです、そうそうそう、逆にフレンド申請承認したから俺たちフレンドじゃないですかって言われたら怖いもんね。怖い。確かに、ね、それは怖い、うんうん、まあでも今日でフレンドになったので、はい、以前よりも仲良くなったということで、はい、仲良くなりました。タメ口使われても何も思わない。思ってたんかよ。なんか思ってた、思ってたんかよ。前もとなんか今年はちょっとタメ口聞いてんな。でも若干俺も思ってたからね、俺ちょっとタメ口使う機会増えてるやんだ。、うん、そうだな。でもまあでも距離感はね徐々に変わっていくものですし、うん、はい、うん、本当にね共演またたくさんしていきたいので、はい、お願いします。よろしくお願いします。フレンド調子頑張っていきましょう、はい、じゃあ続いていきましょうか。リキスさんお願いします。はい、一元さんネームがトカゲ3号さんからですね、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。デロンさん、リキスさん、マイモト、コンデロン、コンデロン。デロンさん、バレスト発売おめでとうございます。デスボでのシャウト、死にまくる PV、うん、そして力強い歌声に心をつかまれました。 CD が届くのが楽しみです。うん、ぜひ CD が届く前にこの曲のここを聞いてほしい、難しかったなどの制作秘話を聞かせていただけると幸いです。ライブなどもたくさんあり大変忙しいと思いますが、ご健康に気をつけてますますのご活躍をお祈り申し上げます、というお便りです。ありがとうございます。ありがとうございます。まあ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 、うんうん、これはそうですね、まあその PV は、はい、あの MMD を流したんじゃなくて全部自分で動いたんですよ、うん、おで、その時にこうハリウッドとかアクションスタントの人とかがこうグリーンバックの世界でやるじゃないですか、撮影を。ありますね、よくね、うん、あれでも本当にプロのこうスタントマンの方にロープで吊るしてもらったりとか、しかもなんかそのいい意味で 3D の体なので、うん、こうスタントマンの人の体は透けて見えないんですよ。ほう、そうだね、ほうほうほう、撮影の映像では、映像上ではね、うん、私がちょっと上に上がってるなっていう時は男の人2人に抱えられて、よいしょよいしょって、よいしょ落とすよーせーのドーンみたいな感じで、人力で全部撮影したっていう。へー、すげえな。さっきのミュージックビデオってことですよね。あ、そうですそうです。あれでマジで。すげえな、体張ってますね。めちゃくちゃなんか、うん、こんなに、いやなんか自分でも運動できる方だと思ってたけど、全然やっぱ戦闘となると筋肉の使い方が違うんで、おう、やっぱバキバキになりました筋肉痛。あー、やっぱそうなんですね。あー、そんなアナログな撮り方してたんだあれって感じですけど。だから OBS でスイーのあるじゃないんですね。自分の筋肉で飛ぶんだと。モーションを取ってちょっとそれをこうなんかうまいこと組み合わせて飛んでるように見せるとかじゃなく、しっかり体張って飛んでたんだろ。体張ったなあれ、てか丸2日間ぐらいかかって、大変だ本当、朝から夜までいろんな方に手伝っていただきましたね、うん、あれすごいな、すごいね。俺めめしくてのあれ撮った時10時間くらいかかってるからね、あれで10時間あれで10時間あれで10時間っていうか、でもあれで10時間ってことはもう、でもそうよね、あの 3D の収録をやると分かるけど、ものすごく時間がかかるし体力がいるんですよね、うんうん、すごい。最初になんかその、うん、こういうの今回撮りますっていうコンセプトもらった時って、はい、正直どうだったんですか。そう、ね、第一印象というか。あー、なんか今までリアルの世界でこう私がいるっていう MV ってやってたので、うん、全編フル CG 3D っていう聞いた時に、あ、大丈夫かなってちょっと思ったんですよ。今までやってきたことちょっと崩れちゃうかなと思ったんですけど、あ、まあなんかアニメのタイアップのアニメもこうやって何回死んでも生き返るみたいな設定があって、うん、だから意外とまあ初めてのタイアップだしマッチングしてるかと思ってお願いして、絵コンテとかで上がってきた時にびっくりしました。あ、これ私やらなあかんのかみたいな。こことこことここで死んじゃいますっていう風に説明されてる。ここで持ち上げられて落ちますとか。そうですそうです、矢が刺さって死にますとか。いや、そうなんですよね、まあ、うん、タイアップなんかもあったらやっぱりこうちょっとこう作品の世界観に寄り添うみたいな ね、 そ う、 ね、うん、そういうのがやっぱありますからね、うん、はい、すご
いですよ、ね、すごいっすねでもあれやれって言われたらね、うん、どうしようレインドロップスあれやりますって言われたらちょっとアッキーナちょっと多めに死んでくんねえかって龍ちゃんあんましなかったねそう確かにまあでも本当ミュージックビデオとかねいろんな形で出てますけどライブすごい大変だったわけじゃないですか、うん、ライブものすごい力入ってて、うん、そうで今回は、ライブの映像をいただいてましてちょっと流せるってことなんで一緒に見てみたいなと思ってるんでありがとうございます行きますかじゃあちょっと、はい、じゃあちょっと BGM の方を下げさせていただいてライブの映像になります、うんうんうん、こちら AM のライブ映像ですこちらドーンと盛り上がる曲いっぱいつなげてますのでよかったらみんな楽しんでてねそれでは次の曲いきましょうそばきつくむすもっと元気に腕を振って盛り上げてってくださいコメントもねこちらのブルーレイズコミデロこちらブルーレイズの大体の12分から16分くらいそうですね、はいはい、3曲目かなコミデロこんなにそばに感じていてもたまにもどかしくなるよ生番組生番組でしたねお客さんもね入って嬉しかったです脳から直接よりかはうん、なんかこういうとこでなんかちょっと脳から直接だと盛り上がっていきましょうだけになっちゃいそうなんですよねなるほどあと歌間違えちゃダメだ そっちにあそっちよねそうまたあるからね神経がいっちゃうからもう金ドロのとこからもうなんだろう随分見てるけど、はい、回を追うごとにどんどんなんかアーティストになってるんだなっていう感じであー嬉しいで AI の時でやっぱそれを間近で見ちゃったからすげえなあまあ金ドロの時もね本当にギリギリで 3D のなんか技術の確認とかあってリハの3日前まで自分が動けるか分かんなかったんですよ、だから、うん、その時はすごい不安だったけど、うん、なんか初めての試みやったから何でもできる気がしてたんですよねあの時でもなんか今回はランティスっていうバッグがついちゃったから失敗したら首切られるっていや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 そんな背水の陣で乗ってたのいやスタッフさんにも言ったけど お母さんが結構厳しくって、うん、あこれミスったら終わってアーティスト人生って言われてそんなランティスはそんなことなかったです樋口楓をじっくり育てたいからってずっと言ってくださってたんですけど、うん、
まあ、家族じっくり育ててくれたおかんが。おかんが。おかんが、あんた、あかんで。おわね。なるほど。いや、でも本当にね、なんか逆に背水の陣だって聞いたら、ああ、確かに力入ってるわって感じになりますよ。なんか追い込まないとできないんだ、私。ああ。でも本当ね、なんか、どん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 新しい形で世界広げていって、もうさ、3年以上経って、もう3年半か、デロンさんの場合は。ああ。デビューしてから。そっかそっか。うん。なんか、どんどん、なんだろう。まだなんかやりたいことって広がってるんだなっていうのを感じて、うん、なんかやっぱトップ走ってくれて嬉しいなと思いますよ。はい。うん。ね、いっぱい頑張ります。配信の陣で。配信の陣でね。ありがとうございます。ちなみになんか直近、うん、今後なんか具体的な目標みたいなものって、うん、結構いろいろラジオとかで聞かれてると思うんですけど、なんかあります？そうですね。なんかもう思いつく。なんだろう、私自分がっていうよりかはなんかこれがきっかけで日産寺知ってもらえたらみたいな方が大きいんで、あーなるほど、なんかもうちょっとこう日産寺全員でいろんな人とライブがしたいなって思います。あーなるほど、なんかシナジーとかがあってこその箱だと思うので、あもちろんソロ活動応援してくださる方もいらっしゃるけど、なんかそこから入って日産寺を知るみたいな人も、まあ、ツイッターとかで見かけるから、うんまあね、まだね、リキッツさんとデュエットもしてないし。そうなんですよ、ひぐっちゃん。今日何回ひぐっちゃんって言えるからね。ひぐっちゃんっていう。そうなんですよ、だからまあ、うん、AR ライブも本当すごかったので、うん、もっとなんかその技術が進歩してお客さんを呼んでね、AR の場所に、うん、なんかいつかできる時が来るといいなと思いますね。そうですね、うん、AR、やっぱリュウシェンとかも言ったけどハイタッチしてみたりだとか、あ逆にやっぱバーチャル空間にお客さんを呼んでみたりだとかやって、うんうんうん、なんかどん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 お客さんと距離近めて、どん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 二里三次が近くにいるんだよっていうのを広げていけたらいいなっていうのは、うん、なんかそうですね、まあ割と MC の方にいた身としても思いましたもんね、うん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 、すげえやっぱバーチャル近えなと思いましたもん。そうですね、うん、樋口楓闘魂ビンタ会とかもいつかやれたらパーンパーンっつって次お願いします、何やとんだお前はパーンしっかりしろパーンパーンありがとうございます、ありがとうございます長蛇の列がバーチャルなのか AR なのかわからないけど、わかんないけどぜひね、その機会、いやぜひぜひ、あいいですね、ちょっと提案しときますわ、バーチャル闘魂ビンタ会そう2022大晦日にやりたいですよね。108人呼んで108つの煩悩をやっぱまずステージにその方立っていただいて、あの煩悩を言っていただいて、今年はこんな煩悩で頑張っていきたいと思います、よろしくお願いしますって言ったら、お前そんな煩悩を抱いてんのか、パーッ次ゴーン誰かまあね、金を叩く役として人置いて、いいですね、ライバーだったら100回でも行けますよ。ライバー叩く、ライバー叩く、ライバーをぶったたく108人、108人切り。大晦日で、あの紅白出ようよ。もっともっとね、あこんだけアーティストの路線を押しているにもかかわらず今回まとめとしては大晦日にビンタでやろうぜ。ビンタでやります。兄さん時にビンタしこう。もうシナジーが生まれると思いますし、まあまあシナジーね、それでこそ二次三次だし、これでこそ二次三次だな。最終的には誰かがね、あのなんかダイブとかしてみて煩悩で焼いていただければ、うんうんうん、しっかりなんか役も払われたなみたいな感じで、今年もいい一年になりそうだ、はい、ぜひじゃあ今年の100やつ、はい、今年無理そうなら来年ね、うん、ぜひ、うんうん、ビンタ企画をよろしくお願いします。はい、お願いします。企画がなくなったらお願いします。こういうとこはやっぱデロンさんに口火を切ってほしいっていう気持ちがやっぱありますね。やっぱありますよね。いろんな企画ね。うん。わかりました。どうしよう、来年の大晦日に全部スケジュール切られててさ、ライバー、これ24時間企画でやりますって言って、うわーって年越し前にいきなりもう樋口楓ビンタ祭りっていうの。行きましょう。いやいいな、ぜひよろしくお願いします。はい、じゃあね、
続いてのコーナー行きましょうか。あ、でもこれ、はい、普通歌行きましょうか。あ、普通歌終わったんで、すいません。はい、大丈夫ですか、ね、大丈夫です、はい、はい、ちょっと台本が狂ってました。はい、以上普通歌になりました。ここではそれでは曲紹介の方に行きましょう。デロさんお願いします。こちら、はい、こちら、はい、はい、では8月25日発売の樋口楓メジャーでメジャーセカンドシングルバデストからスティングオアスタング。はい、というわけで続いてのコーナーやっていきましょう。はい、はい、次のコーナーは元気樋口監督。はい、今年の夏も熱い劇を飛ばし二次三次甲子園を盛り上げてくれた樋口監督。このコーナーではそんな樋口監督に自分の情けないところ、世の中への憤り、ライバーへの熱い思いを劇としてぶちまけていただくコーナーとなっております。よろしくお願いします。はいはい、デロンさんよろしくお願いします。はい、お願いします。はい、ね、まあアドリブとしてデロンさんにお任せみたいなのも許可させていただきました。よろしくお願いいたします。はい、では早速いきましょうか。デロンさん、ではお願いいたします。はい。はい、じゃあ一元さんネーム、はい、シベリウスさんから、はい、貯金に対して。たまれまあ、たまってほしいよな。まあね、それは、うん、まあ、お前のさじ加減じゃねっていうところはありますけど、言ってたまるもんじゃねえ。いや、まあでもね、たまってほしいもんですから。まあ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 。貯金にお願いできるんだったら、それは言いますよ。わかります、はい、ありがとうございます。たまれより、ヘルナーの方が切実だと思う。あ、そうそう。確かに確かに。それはヘルナーそれ以上あれこんなに使ったっけっていう怖いですからね、ほんと誰が使ったのこれっていう腹立つ時あるもんはい、はい、では続いて、はい、じゃあ、はい、これはこれちょっと飛ばしましょう。ちょっとはい、じゃあ次行きましょう、ね、はい、この辺かな。はい、じゃあ行きましょう、はい、A2 さんからかな、はい、一元さんネーム A2 さんからいただきました。デロンさんお願いします。信号に対して、うん、勝手に変わるな。いや、まあ、お前の能動的に変えれてもそれはそれで困ると思うし勝手じゃねえし、まあ、計算されてんだろうなこの変わり方きっとうーん、まあ、理不尽やけど、まあ、分からんでもない。まあ確かにね、うん、勝手に分からんこんな感じでやっていきますのでよろしくお願いします。はい、いきましょう。続いていきましょうか。イギさんお願いします。はい、はい、一元さんネーム潮干狩りさんからです。はい、ではお願いいたします。はい、カレンダーに対してくるくるなるなよボケー、ね、確かに届いた時は確かにくるくるやもんなそうだよね、うんうん、くるくる丸まった状態でくるからね、逆に巻けばええねんけどなやらんのかな。やらんとね、ちょっとずっとくるってなってますからね、うん、下の方が見づらい状態でいるんでね28日なんかあったっけとか全然見えない見えないってで何度やってもその逆側の動作をしない限りペロンってやってもずっとペロンペロンってやらなきゃいけなくなるから確かに確かに
続いていきますか。続いていきましょうか。はい、はい、ではデノさんお願いします。はい、はい、ラギポンツカさんからいただきました。お願いします。味好みに対して私のだけ煮干しが入ってんやんけそんな切りたいかそう味好み開けた時に煮干し入ってないは確かに気になるかもしれない気になるかもしれない。あれ一袋に一匹入ってるもんじゃねえのっていうねで多分煮干しでもないんじゃない、あいつ正直煮干しじゃないか、うん、小魚なんで小魚なんで怒りで煮干しっつっちゃってる存在感あるから気づくけどね、次俺煮干しなくねよ絶対に分かるしね続いてこちらは、はい、じゃあデロンさんお願いします。こちら、白滝ボックスさんからいただきました。はい、うちのじいちゃんに対してとっとと風呂のドアなんすや、いつまで俺にワンマン修理させる気やねんほらね、おじいさんに俺分かります、分かるの、うちの実家事情こうですそうなんや、シャッターがね、あのじいさんがぶつけて壊れてたんですよ。で、あのね、軽トラを出すのにシャッターを開けなきゃいけないんですけど、うん、開かなくて、うん、俺が直して開けたんですよ、うん、そしたら次の日にまたぶつけ合って、うん、じいさんがシャッターにおーいっておーいってなって切れて電話をするまあじいちゃんやから許したってほしいな。これはね、そうですよ、そう、あまり強く言えないですよ。でもそうね、そういうですよ。なんかちょっと言ったの、マイモさんはおじいさんにぶつけるなって言いました。あとあのもういい年なんだから車の運転をやめろって言いました。まあ、そうだね、もうそれは切実に、ね、レール曲がっちゃって大変なんだから、じゃあ続いていきましょう。はい、中華4000年の歴史において最強さんからです。 お願いします。はい、書籍の値段表示について税込みにしろやこれはね、書籍だけよくわからないです。どうなこれ、うん、なんでなんやろ。最近まあ税金ももうずいぶん上がりまして、消費税もね、結構な値段がするわけですよ、何か書いておいてほしい、本当の値段を。そうねちゃんと理由はあるのは知ってるけど、どこかに書いておいてほしい、まあ、本当の10%やから自分で計算できると思うんかな大人なら本に読めるんだからそれくらい計算しないよそうそうそうたまに本当に今消費税いくらだっけってなるときあるから10どっちだっけそうそうそう、上がったんだっけ、これ以上上がったんだっけなるから、おい 12% とかだっけ、あれ10あ、長期販売やからか。そう、あ、そうだね、昔からずっと置いてある、うん、なるほどね、あれだったりするもんね、地図帳とか、あ、うん、そうなんですよ、そっかそっか、そうそうそう、ずっと置いてあったりもするから、うん、ちゃんと考えられてんのやったらまあしゃあないわ。あ、許してくれますか。許します。 ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。続いていきましょうか。こちらじゃあデロンさんお願いします。はい、お団子さんからいただきました。ありがとうございます。マイナスイオンに対してで、お前は結局なんやねん永遠の謎、マイナスイオンはうーん、何者なんだろう。あんまり解明しちゃいけないやつだと思いますよ。そう、突き詰めるといなかった可能性あるんですよ。マイナスイオンっていなかった、何だったんだろう。いまだに書いてありますよね、でもマイナスイオンって、うん、見ますね、エアコンとかに見ます、うん、見ます、分からない、分からない、触れないようにしたら、そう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 、はい、パワースポットとかも何のパワー、何のパワーなのかわからんし、うん、あ、でもプラシーボ、先に行く意味ないっていうもんね確かにそう。でも滝って癒されるよね、いいよねっていう気持ちの問題、気持ちの問題だからよろしくお願いします、はい、続いてこれいきましょう。アブライオンさんからいただきました、はい、デロさんお願いします。はい、マツケンサンバに対して前奏が長いんじゃ確かに、うん、改めて聞くとすごい長いです。なかなか来ないんです。1分半ですからね、そうそうそう、歌い出しますアイブサウンドの曲も大ブレイクしてますからね、またね、本当そう、うん、それ込みで、うん、
最近なんてもうほぼイントロ0秒の曲が主流じゃないですか。確かに確かに、ね、そうですね、うん、YouTube とかその SNS でちょっとつまみ食いで聴くためにはもう、うん、でからやっぱりみんな歌い出すのがあれなんだけど、うん、もうマツケンくらいまで行くと逆もう2分待ってもらいます上様来るまで。確かに確かに逆にあのためがないとね満足できん。そうできないだろ、これはね、うん、じゃあ次行きましょうか。はい、はい、お団子さんからですね、はい、舞本圭介に対しての劇でございますね。はい、じゃあお願いします。お便りを噛むな。すいません切実なやつ。すいません本当に俺が読むと面白くなくなるんです。そこまで言うから。そんなことない。いやでもね、リハーサルしても噛むもんは噛むから。そうです。うん。うん、本番中の方が噛みますもんね、俺。うん。うん、確かに。そう。23時甲子園のリハの時の方がスラスラよ。ああ、スラスラやったな、うん。でも本番だとやっぱり噛む。上がるんでしょうね。魔物が住んでるんですよ。本番には。では続いていきましょう。こちら、はい、じゃあデロンさんお願いします。ヘリコプタプタプさんからいただきました。これ私が言っていいのかな。大丈夫です。森本レオに対してパラから声出せすいません、違う、私選んだんじゃないこれ。これはヘリコプタプタプの意見ですからね。ヘリコプタプタプが悪い。樋口楓セカンドシングルバーですと全然声出てないからね。全然出てないから。パーシー。いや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 、素晴らしい方ですから。あれは世界観とかもう。じゃあ逆に今から森本レオがものすごい張り出したらそれはそれで嫌でしょ。トーマス。パーシー。ゴードン。ゴードン。トーマス。スマブラのキャラ選ぶとこじゃん。それは嫌でしょ。だからあれはいいんです。まあまあまあ、そう、うん、そうですね。これはね、うん、じゃあ続いていきましょう。はい、黄色は飛ばしてください。キキさんが選んだやつ飛ばしますか。はい、大丈夫。はい、じゃあ続いて頑張れ田淵からですね。はい、はい、では何に対して、Windows 更新プログラムに対して、はい、ヒロさんお願いします。はい、お前に足りん 1% は気合いじゃボケ。長いよな、わかるわかる。1% からが長い。長い長い。もう 99% までいってんのに全然再起動までいかん。いかない。気合いが足りてねえんだよ。気合いですよね。あれは気合いですよ。でも確かに私もあんまり長いと 言っちゃうもんな。パソコンにもう劇飛ばすタイプ。あのなんかそのエーペックスのね、うん、更新とかで困った。長いんすよ。長いやつ、うんうん、もうあのほんま映画にせえよって言っちゃうもん。だからこの人は多分私とよく似た感覚お持ちの方なんだと思う。なるほど。うん、今エーペックス起動すると最初の数分間あのなんかローディングみたいなのが入るじゃないですか。そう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 。あれですよね。あれがねとある。長いし、なんかと 16% ぐらいでちょっと止まっちゃうんですよ。そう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 。あん時にもほんま映画にせよって言っちゃうもんな。ノーディングがね、気になるんですよ。長い気合ですよね。気合が足りてねえんだよ。何人遊べると思ってんのこの野郎。今日も大会でずいぶん盛り上がってたじゃねえかと。無理すんなよ。では続いて、はい、行きましょうか。こちらフームさんからですね。はい、はい、でお願いします。はい、傘に対して、うん、雨全部防げ。うん、うん、まあ大きさによるかな。結構足元守れてないんですよね。そうね、全然全然だろ、うん、思ったよりも裾が汚れてんの。跳ね返りじゃないもんね、あれ。何が一番防水できんのやろ。防水ですか。長靴カッパなんかな、やっぱ。まあ強そうですよ、長靴カッパ、うん、レインコート。そう、うん、
ただ俺なんかやっぱ長靴とカッパ着ちゃうと一頭が完成しちゃうから、うん、やっぱ傘にせざるを得ないんですよね。怖いから。傘も怖いよお前は。傘も怖いんだ。俺雨NG なんですよ。どっちも怖い。どっちも怖い。でもこれデロンさんイライラしませんよ雨の日、うん、なんか。いやだから絶対靴下の替え持ってきますね。ああ。うん、絶対イライラしちゃうこれ、うん、蒸れんのが嫌なんですよねやっぱ。あその靴を変えて変えんのも嫌なんですよ。確かにね、あの、うん、雨だとどうしてもね 100% 濡れないこと不可能ですから。いやーね、うん、若干なんか染みてくるし。若干だけど。そう分かる分かる分かる。いやーそれはね気になる。もうまあでもね日本は雨が多いけど、うん、その分農業も発達してますからね。何のフォローなんですか。俺のフォローなのかな。農家へのフォローですか。農家へのフォローしました。農業やってる時ね、まあ旅とかが多いんで、うん、旅靴とかが多いから割と木なんかねもう濡れることに関してはもうなんか甘んじて受け入れてるんですよ。は畑だとそれでもあれか、なんか染みるんすか旅って。いやまあ染みはしますよ、うん、うん、そう。あとはまああとなんだろう、長靴も多いですからね、うん、あうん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 、で長靴だったらまああんま濡れないですから、うん、あそっかそっか。あともう正直田んぼとかなんで、うん、もうあしゃあね、やけくそ、うん、やけくそだよ、やけくそだよ田んぼなんで。あの一時期裸足になってたもん。あの長靴とかでもさ、もう水入れた田んぼだと沈んでくのよ。あうんうん、脱げんのよ。脱げてくんだね。で足から抜けてのものものって。何で脱げ、あ、もう弱者入りそう。そう。あでね脱げるとねまた今度はねこけるんですよ。ああ。一回顔面からいった時にもうええわってなって、うん、それ以降ねあんまもう長靴も履かないようになってるよね。うん、ただ怖いからあのなんか何かあるとかわかんないから一応なんか ねなんか怪我はしないようにはしてますけど。そういうのありますね。大変だみんな。じゃああれですか、足の爪黒いんすか前本さん。バカにしてるだろ。俺がどんだけ風呂入ってねえんだよ。いやもう真っ黒よ。会うとねすごい真っ黒っすよ爪の間。真っ黒よ。何が入ってんだろうなと思ったら土がもうバシッビッシがビッシいい土なんだまた。おしゃれだな前本ってシズリンが言うてる。一番バカにしたなお前。なかなか黒のペディキュアって使いこなせないからね。確かにね。上級者よ。一番真っ黒い。真っ黒い。あいつ塗ってんのかなと思ったら全部土。オーガニックよオーガニック。乾いた土がピリピリになってくっついてる。お願いします。基本的に話になることないですけどね。スタジオで。まあでもねぜひチェックしてみてください。じゃ続いていきましょうか、はい、ひとえまんたさんから。いやチェックしたくねえよ。いやもう絶対最後何前はいいよ。ぜひ俺にチェックして。絶対だから次会った時には俺は絶対に、はい、あの、うん、JK 組には俺は自分の爪を見せるわ。こんななんすよってこれうわうん自己責任です。そらもういや絶対見せます。そらまあわかりました。あえて黒く塗ってくるもん。しっかり配信でもあのサムエンの時はもうあれ画面に出ないんだけど真っ黒だからね、うん、真っ黒よ真っ黒よ。よく見てみ、あのみんな上半身で腕組んでるところしか見てないからあんま見たことないかもしれないけど、うん、下半身の方に下に行くとあれ真っ黒じゃねってなるから真っ黒。行きましょうか。はい、ひとえまぶたさんからいただきました。うん、お願いします。ご飯屋で相席した人に対して、うん、醤油取ってでっかい声ね。醤油取ってこれ耳元で言われたら俺笑っちゃうと思う。耳元でね。醤油取って取りますよ。たまにあるじゃないそのお店に行くとね、あの、うん、水がさ中間地点にしかない店あるじゃん。はいはい。中間地点から離れた方に座ってしまった時に食べてる横に手を出すのはちょっとあれだよなと思ってこう遠慮してこうで、しかも今なんかこう仕切りもあるしみたいな。そうね、うんうん、言えなくないお店言えない、うん、
言えます、デロンさん水醤油系ちょっとって取ってくださいって。いや私こう見えて人に言うのあんま得意じゃないんですよ。こう見えてて、まあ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 、まあ、確かに、うん、そう見えてますよ、うん、そうなんですよ、うん、ちょっとあの萎縮しちゃうタイプなんで、ええ、ちょっと仲いい友達がおったら友達に言ってもらったりします。あ、はい、うん、一回通訳を介してワンクッション、ちょっと醤油取ってほしいなって友達に言います。わかりました。友達がまた来て、分かった分かったって言ってそこの醤油取ってください。いやでも分かりますね、これは醤油取ってよ、ちょっと分かります、うん、なかなかね取っても、うん、だからもう素材の味でもう食い切っちゃう時あるもんね。あーあるね。あちょっと足んねえなって思いながらもう大根おろしとか醤油なくても甘いなーとか言って食っちゃった。ありますよね。分かります、分かります、分かります。じゃあ次行きましょうか、はい、オッペンハイマー型核アップスプリントさんからです。、はい、これちょっと私から何に対して、うん、好きな人がいるのに行動を起こせない私に、そして、内容はもうデロンさんにお任せしますと、きついやつ一発くださいという風に来てますんで、あ、ね、こういう路線も聞きたいじゃないですか。なるほどね、聞きたいですね。人がいるのに行動を起こせないこの方にちょっとデロンさんに、この人名前的に男かな、どっちでしょうね、どっちでしょうね、まあ、うん、まあまあ、これは、うんうん、いきます。はい、お願いします。やれ。待って思ってたのと違う。あの気合を入れるっていう意味でね。はい、やれやれやれ。そんなあの邪推もしねえし、邪推した結果じゃなくて、うん、そんな短いんだって感じ。短いんだって。そんな、いやね、こう日和ってる人はね、うん、あの ぐちゃぐちゃ言ってもやっぱこう第一歩目が踏み出せないからなんですよ。なるほど、うんうんうん、だからもうそれシンプルに行けと、うん、お前こうやる気を起こせとやれ、うん、これが多分一番効きます。なるほどね、っていうのはあのうちのお母さんの言い伝えです。なるほど。お母さん直伝のやれ、うん、お母さんは私が泣いててもやれ、何でも言います、やれ。なるほど、うん、これはもうデロンさんを奮い立たせる呪文でもあるわけだ、うん、あもちろんもちろん、じゃあ直伝ですね、もう直伝ですよこれは。これはじゃあぜひやれって。やれやれ。俺たちが言うとちょっとなんかちょっと違う気がするな。やれって、うん、やれやれ、ね、お願いします。ありがとうございます、はい、お願いします。では続いていきましょうか、こちら。じゃあひとえまぶたさんからいただきました。デロンさん、はい、お願いします。はい、頑張ってる店員さんに対して、いやー頑張ってんな、ありがとうな、ほんまに、ちょっとあこれやるわ、今度私が出す CD 頑張ってな。CD 渡してん。何を宣伝しよ。いい人なんですけどね、すごくね。うん、謎のメジャーデビューアーティストがいきなり CD 渡してくる。これ不思議と絵が浮かぶんですよねこれね。ありがとうな、ほんまに。あそうか、頑張って接客してくれたんだろうなこの人にな。そう、まあ、頑張ってる店員ですからね、うん、そう一生懸命仕出しとかをしてる中で、うん、いや頑張ってるな。これ CD やから受けたい。まあなんかちょっと絵に浮かびますね。うん、これはね、うん、うん、ぜひぜひ。ありがとうございます。じゃ続いていきましょうか。はい、はい、隣のエルモは青く見えるさんからです。はい、じゃあお願いいたします。はい、昨日初めて馬刺しを食べました。おうまい。よかったね。よかった、よかったね、よかったね。初めて食べたんだ。そっかそっか、美味しいよね、思った味と違って美味しいよね。あれかな、馬刺しで馬とうまいでかけてるのかな。あーなるほど、ね、それいらないいらないよ。ほんとピュアな感想で、あ、ほんと、あのおじさんのいらない解釈出ちゃったかな。おじさんの解釈つらいよ。あ、余計だったかな、ごめんね、隣のエルも青く見える。うまい。やだな、馬だけ。
最近あります？もううまいって叫んだ時みたいな、いろいろ食べる機会も増えたと思うんですけど、やっぱりあの偉いさんに、はい、あの3万とかする焼肉連れてってもらったことがあって、おお、あれはなんか価値観変わりますね、肉の。お、違いますか？全然違います。やっぱ牛肉家で食べる焼肉とやっぱ全然違って、うん、やっぱ1枚ずつしか出ないじゃないですか、ああいうのって。確かにそうですね。3万までいくとそうですね。よりなんか貴重な感じがするのかな、なんかわかんないですけど、やっぱ口の中でほどけるんすよ。うん、あれやっぱ経験したことなかったから、いやー金持ちってすげーって思いました。いや確かにね、いろんな高い焼肉がね、いろんな世界、わかりますけどね、うん、もう世界観変わります。1年半前デロンさんはだってフレンチ食って少なって言ってた。そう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 、変わってしまったなフレンチ食って少ねえって言ってた人がね、でも1枚1枚くる肉に出したらほどけるようなもう全然変わってしまいましたね。大人になっちまった。大人になりましたねデロンさん。続いていきましょうか。これは誰の怒りだった？これはね、俺が共感した。ルロー大学8000回生さんからです。怒りの対象はカメムシとジャンボタニシに対して。ではデロンさんお願いします。はい、人様の稲食ってんじゃねえほんだらこれは、うん、農家狙い撃ちの、うん、カメムシとねジャンボタニシはね、ほんとね勘弁してほしいんですよ。勘弁してほしいんですよ、ほんとね、嫌がるんですよ。で、何度やっても、どうやっても湧いてきやがる。勘弁してほしい。あと、スズメ。愛らしい、あの、うん、うるせえし。小鳥。うるせえし。うるせえし。ほんとね、どこで繁殖したん、お前らってなるから。卵、キモいし。キモいんや。キモいんですよ。でね。カエルもね苦手なのにいっぱいいるんす。つらい。はあ。じゃあ何ですか、食べきるんすか。何が？稲って米ですか。米です。ああ米を食べんねやこいつら。あと病気持ってきたりするんですよカメムシとか。ああ。はい。いや本当ねしんどいんすよ。しんどいんすよ。なんでこんなところにおるんや。用水路にこんなに卵びしびついとる。いやぁ気象いっすね、気象いっすよ、ね、辛いんすよ。だって田んぼにいる時前本さん自身もなんで俺はこんなとこにおるんやって思いながら、そうずっと思いながらやってるからね。タニシカメムシ前本の順番。そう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 。なぜいるんだ、なぜいるんだ俺って。あり、まあこれはねありがとうございます。はい、俺の方から代弁してもらえる。ああよかったよかった。はい、これなんだ。はい、じゃあお願いします。続いて東村ドライさんからいただきました。うん、ニンニク入れますかに対して、あー何でもええわ店のもん全部入れてみー。そうはならんよそうはならんてそこまでならんよいくら全部マシマシで頼むやつがいたとしてもそうはならんよ全部入れてみ変な骨とか出てきますねこれ出し取ったやつなんですけどいやもう全部だあのお醤油取ってのあれじゃないですけど、うん、俺このニンニク入れますかをもう口で言わないといけないタイプのお店ちょっと苦手で、おなんか粗相があったらっていうね、あのオーダーとかと近いやつもあるけど、ニンニクさん、辛めって何でしたっけとか、うん、なったら恥ずかしいみたいなって、ちょっと抵抗感あるけど、分からんよな。いまだに俺やっぱね緊張するもんスタバとか。おお。ちょっとトールで。トールで。カラメルフラペチーノで。それ飲むの？飲むよ。何が？飲むんや。なんで飲むよ。俺が。スタバを飲んだらいけないのかよダメなのかよ。がっつりスタバのやつかと思わんかった。え、ちゃんと飲むよ。え、そん
な。そう、なんか泥のような、田んぼの泥のような黒いコーヒーを送る。こうじゃないと俺は飲めねえんだよっていう。お前が一番俺のイメージおかしいな。いやー、イメージ違うわ。スターバでキャラメルフラペチーノ違うな。なんでだよ、飲ませてくれよ、キャラメルフラペチーノ。エローさんどうですか、こういうもう口頭の注文やんないといけない店。いやー、なんか食券わざわざ買う店やったら、うん、なんでお前聞いてくんねんと思うけど。確かに。まあ大丈夫、そうっすよね。そう、もう食券に全部書いてある。だから口頭で注文するときに聞かれる分にはあんま思わないですけど、うん、だから私ニンニクちょっとでも食べるとすぐお腹壊すんですよ。ああ、ニンニクは絶対入れないでって言いますね。なるほど。だって固めとかの基準が分かんないさと。ああ、分かる分かる、うん、店によってちゃうから。全然俺のイメージした固めと違う。うん、分かる、分かります。いや、だからもうなんか間違いのないようにもう普通でとかしか言えないんですよね。そう、そう、全部普通でって結局言っちゃう、うん、面白くねえなと思って。なんか自分の人生そんなに、そこまで冒険してないなって。そうそうそう、普通でごめん。普通結構柔らかいな。そうそうそう、でもこれが普通だからな。わかるな。わかるわかるわかる。続いていきましょうか。はい、こちらお願いします。めざめざしさんからいただきました。はい、月の水戸のキューピッド企画に対して、お、うん、あれ見てから YouTube の広告が全部マッチングアプリなんじゃ、バカにすんな。これはね、なった人いますよ。俺そうでした。煽られてる、煽られてる。あのね、俺の風評被害だとなんかね、農家の嫁、農家に嫁いだ嫁みたいなやつがあって、あの、うん、前本圭介の動画を見てるとなぜかそれが出てくるみたいなのがもうあって。で、うん、で俺のそのなんだろう、普段使ってるライバー用のアカウントじゃなくてただ見る用のアカウントがあるんだけど、うんうん、そっちだともう今悲惨ですよ。農家に嫁ぎたくてしょうがなくてマッチングしてるみたいな感じになってますから。なんでだ。の農家ってぶっちゃけ儲かるんすか。儲からないっすよ。でも嫁ぎたいんだその人は。わかんないです。農家に嫁いだ結果でもエロいことになったのかもしれないですから、わかんないですそれは。なるほどな。だからね、怖いっすよ、うん、農家に嫁ぐとエロいことになるって思われたらたまらないですからね。俺のところに嫁いでくれるやつはいないですから。そうしたら、ね、爪真っ黒になるだけだよ。そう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 、田んぼ行くたびに爪が真っ黒になる。黒になる。長靴履けよ。結構やっぱりこうね、ライブとかの現場で出会ってみたいのね、うん、普通に身近にありますからね。確かにね、うん、うーん、意外とね。あ、レモさんもあるんじゃないですか、聞いたりする、なんか報告みたいな。あー、なんか月野さんに見せてもらって、うんうん、じゃあなんか樋口さんきっかけでとかやっぱ何人かいて、お、うん、やっぱなんか幸せやなと思いましたよ。なんか俺のコスプレした人がその、うん、コスプレイヤー同士で付き合ってるみたいなのをね、報告で受けたんですよ、うん、その、うん、水戸さんから。はいはいはい、はい、なんでコスプレしてるやつが俺よりモテてんだよってなりますよね。じゃあ俺も前本圭介のコスプレしようかなってなりますよね。じゃあ逆に。やってやる、うん、でも今レイヤーさんはなるほど、爪を黒くするのかって目指してるからね。そうそうそう、今一生懸命前本圭介の爪って黒いんだと思って。黒いんだね。参考になるな。じゃあスーツ以外の時はやっぱ黒くならなきゃなみたいな。頭白く足黒くね、分かりました。大変だなってるかもしれない。ええ、でもね、なんかいいですよね、責任感が芽生えますよね。うん、俺キューピットになったんかみたいな。確かにね、確かにそうかも、うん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 、そうだな。でもいろんな人いるんだなと思いましたよ本当に。 VTuber、ね、二次産ってだけであんなにきっかけつかめる人がいるんだからすごいなと思いました。まあ確かにね。はい、次ラストですかね、これラストですかね。はい、はいでは、最後はお団子さんからです。何に対して。トイザラス。じゃあテマさんお願いします。はい、 R が逆やぞ。
敵だな。気づいてないかな。気になるもんね、やっぱり。気になるな。お、逆なんだ。逆なんだけど大丈夫かな。ラーひらがな。変化ミス、変化ミス。変化ミス。置いちゃった、置いちゃった。これいいっす。いいですね。最後ほんのりなんかほっとしましたね。あ、そうですね。ありがとうございました。はい、はい、以上劇樋口監督でした。ではデロンさん、曲紹介の方よろしくお願いいたします。はい、じゃあ8月25日発売、樋口楓メジャーセカンドシングルバデストから、バデスト。
はい、というわけで続いてのコーナーに行きましょう。はい、続いてのコーナーは帰ってきたデロンは何食べているでしょう。今からデロンさんに食レポをしていただき、前本力一の二人で全力で当てに行くコーナーになってます。よろしくお願いします。なるほど。前回ぶりですね。前回ぶり、うん、もう今やもう2時3時だけでなく VTuber で食レポといえば樋口楓でございます、うん、いやありがたいですね、やりましょう、はい、やりましょう。お願いいたします。今回も、うん、用意していただいているということで。あ、はい、しましたしました、はい、じゃあちょっとリアルをお届けしたいのでノイキャンはゼロにしてね。あ、おー、じゃあ BGM もちょっと止めさせていただいて。そうですね。はい、はい、集中しないと。いきましょう。集中しても分かるかどうか分かんないんだから。じゃあではまず一品目、はい、これが容器の音ですね。待って待って容器の音、容器の音。そうだ、あれだね、うん、バナナとかじゃないんだ。そうバナナとか そっちじゃないっていう、うん、開けていきます。お、近いっすね。誰の声今。誰ですか。開けていきます。昭和の寝起きドッキリみたいな。そうだ、開けていき、開けました。知らんな。食ってください。くだらねえ。よし来いや。開けましたよね。よし。あ、ケチャップの入れ物の匂い。じゃあ、それはケチャップの匂いだ。じゃあトマトソースじゃなく。ですがトマトは一切使用してないと思いますね、これ。ほう。では一口目いきたいと思います。はい。うん。あ、あれだ。小学校5年生の時に地区のみんなでキャンプに行ったんですよ。はい、そうなんですか。その時に、うん、橋があって、はい、崖と崖をつなぐ橋ね。はい、で下には川が流れてます。はい、その橋をお母さんと一緒に渡った時。はい。の味。の味知らねえよ。待って待って待って、もう味覚に関するヒントがマジなんもない。前回より悪化してんじゃねえか。うん、あのシーンです。あのシーン思い浮かべて。いや知らんのよ。お前の思い出にしかねえよ。え、うん、はい、そういう情景が浮かんだ。情景が浮かんだ。はいはい。季節は6月ぐらい、まだ梅雨入りしていない。なるほど、ちょい前くらいですね。うん、うん、じゃあ、うん、天気はどんな感じですか。天気はちょっと雲がかかった晴れですね。なるほど。あ、うん、ね、直射日光はないなくらいのね。うん、はいはい、いやわかんねえよ。天気を詰めたところで。いやいや、天気でわかるだ。これで青に近いものなんですよ、イメージ的には。はあ、はい。あ、色のヒント欲しいですか。お、もらえるんですか。あ、茶色です。茶色？え、それは茶色です。食べ物の色が茶色ですか？ああ、そうですそうです。え？あれ、俺待って、全然違うもの想像した。茶色で想像しなかったね、確かにね。なんだろうな、これ。茶色の食い物がそんな情景のような。待ってよ。あ、でもキャンプはヒントかも。お、キャンプがヒント？キャンプがヒント。うん、その橋を渡り終わった後にみんなでキャンプするんすよ、地区のみんなで。あ、そこですか。今キャンプってあったっけと思って今一生懸命情景を振り返ってきましたけど、俺も今デロンさんと一緒に橋を渡った気になりましたよ、うん、ええ、待てよ、待ってよ、リキさん出てるよそれもう。いや、俺はね、ヒントもらうまで生ガキだと思ってて。橋を渡った、なんか、ね、水の匂いで、殻を開けましたってずっとやってんのかな。なるほどね。殻の開封からかと思った。ちょっと違ったから、どうしようかな。これ食べてる音が割と個体ではなさそうだったから。そうなんですよね、あんまりなんかパリパリサクサク系じゃないよなって。はい、うんうん、だから
なんかちょっと救える系のものかなと思ってて、最初は俺はヨーグルトを想定したの。うん、でもヨーグルトではないよな、茶色だもんな。ただまあヒントキャンプで固体じゃなくて茶色いってなるとなんかね、ねえ、なんかカレーに絞られて、うん、そうカレーに絞られてくんだけど、ここでカレーくくるかと思って、ね、火を通してます。お通してだから開けないからな、カレーはな。ちょっと甘め、甘め、甘め、うまみと甘み。待って今一番初めて味のヒントきたやん。え甘み、うん、匂いはケチャップの容器。ケチャップの容器ね、うん、何にも結びつか何も結びつかんだけど、あケチャップの容器ってあのマヨネーズみたいな形のケチャップ。あそうです、透明のやつです。あれの匂いか。匂いか、うん、それ冷蔵庫の匂いか。あれが思い浮かぶ匂いです。オッケー、待ってよ。甘め、オッケー。俺は一応固めたかな。そんな食い物あるでも手軽に料理できる、はい、え待って違うな、じゃあ待って、ガチガチ、これ多分5分ぐらいあったらできんちゃうかな。えじゃあ俺のやつじゃねえな。5分、キャンプとか焚き火とかでできる。あーはい、あーはい、えじゃあこれ大ヒント、大ヒントですね。じゃあ一応今俺想定したのと変えたけど、はい、これでいきます。はい、力さんは、あーじゃあ俺も、うん、じゃあ行きましょうか。じゃあ、はい、俺から行きますか。じゃあはいはい、焼きチョコマシュマロ。おお、はい、力さんはシャウエッセン的な、あーソーセージ、1袋6本のウインナー、はい、かなーってね。あれだってなんかウインナーってそのまま直で書いたらなんかケチャップっぽいじゃないですか。おおで焼かずに食ってるのかなとかね。なるほどね、うん、うん、分かんないですけど。前本さんが惜しいな。おお、マシュマロは5分もいらんのよな。おお確かに、そういうことは、うん、確かに5分かかるやつ、5分かかるやつだからの、あ、うん、惜しい。でも惜しい、焼きマシュマロがってこと、チョコ合ってんの。やっぱその情景が大事っすよ。情景、甘いもんでそんな浮かばないっすよ。そんなスイートな、うまみもあるんすよ。うまみがあるから、うまみがあるから、キャンプでうま、甘、うまいやつで、うん、なんだこれ、待てよ。自分でこう串に刺して、はい、あ串に刺して、はい、焚き火に持ってって、はい、で出来上がって、うん、甘みと旨味をかけて、かけて、かけて、甘みと旨味を、甘みと旨味のタレをかけて、タレ、かけて、タレの、あじゃあじゃあえ焼き鳥？そうです。やべえ。じゃあ釣り橋なんだったんだよ。待って、最終的にヒントになったのがタレしかねえっていう、やばくないか。最終的に残ったのタレだけだぞ俺。嘘。いやでも惜しかった、惜しかった。マシュマロ、まあ確かに串に刺、ね、まあ刺して調理過程とかはあったよね。うんうん、リキーさんもちゃんと肉やったし、うーん、なるほど。ちょっとにじり寄ってきた、にじり寄ってきたな。おなんだったケチャップは何だったんだ。なるほどな、うん、いやでも、ま、じゃあ、一応前本圭介にじゃあ1ポイントですね、これ、うん、早くやってたんで、1ポイント、はい、はい、じゃあ続いていきましょうか。2品目もあると、はいはい、2品目も用意しました、ありがとうございます。じゃあまず容器の音から。おこんな感じで、はい、ではこれはおやつ系ですね。お、はい、大ヒント、 ありがとうございます。おやついきなりの大ヒント、おやつ、あ、これは初めて大乱闘スマッシュブラザーズでカービィを L と R を黄色にした時が思い浮かんだ匂い、匂い、匂い、金色にした時の黄色のカービィ、はい、あー、なるほどね、うん、色違いの、こ、はい、うん、ではいただきます。カービィの黄色いやつ、うーん、あ
あの第一階層、はい、あのちっちゃい頃粉薬を水に溶いて飲むじゃないですか、粉が喉に詰まるから、はい、あのあの瞬間が思い浮かびました。最悪やあんまいい思い出じゃない、いい思い出じゃないよ。それしかも食レポです。最悪クラスじゃないですか。第一印象でしょ、うん、薬の味が一番言っちゃいけないからね、うん、これ第一階層、第一階層、第一階層、第一階層ね、階層、階層前提なんだよ。あ、第二階層は、うん、帰り道に、うん、近所のおっちゃんにこの草で息吹いたら冬なんでって言われた時。どっちがいい思い出なのか、それは。だって今怖いもん、ちょっとブザーブザーの思い出なのか分かんないな。怖いと言いましたのですかね。え、ちょっと終わっちゃった、終わっちゃった。え、まじ、まあ、嘘。待って今んところのヒントはおかしだぞ。おかしいで、黄色のカービィ。いや、俺黄色のカービィ、その粉薬でしょ、うん、粉薬。お、あのおっさんに教えてもらったのはあんま関係ないかもしれないです。関係ないよ、関係ないのかよ。じゃあノイズじゃないか。完全のノイズ。なんか草の味がするとかそういうことじゃないんだもんね、多分ね。なんかちょっと草の要素も入ってんのかもしれないです、味付けに。あ、味付けに。あ、それでヒントでも、うん、でも大まかでいいです。お、俺ちょっと行きたいな、これは。俺も割と、うんうんうん、はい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 、俺行けるよ。俺もね、だいぶ決まった。あ、じゃあちょっとベタかなって思うけど、リキさんからいきますか。黄色カービィに引っ張られすぎかもしれないけど、うん、亀田のカレー戦じゃないですか。ああ、開けてね、丸くてで粉すげえ吹いてて、あ、聞いててね。でスパイシーな親父が来て、ね、はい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 、草、ね、スパイスの吹いたら音が鳴るでと、ちょっとそうかなって思いましたね。前本さんは。俺はいや、粉っていうものがもう単純に粉と認識して、信玄餅とか、はい、そういう感じです。でもサクサク聞こえました。え、サクサク言ってました。あれ、サクサク言っとる。サクサク系っすよ、これ。じゃあ全然信玄餅じゃない。信玄餅じゃないね。俺ちょっと聞こえたんだよね。あ、そうなの。なんか硬いやつの音かなっていうの。あ、そう。だ、亀田のカレー線はちょっと、カレー線は違う。そうっすね、ちょっと違うな。でもテイストは似てます。ちゃんと黄色も抑えてるし、粉がかかってるっていうのも抑えてます、うん、おう。あ、じゃあ黄色で粉がかかってるんですね。うん。あ、ってなるとね、まあまあお菓子だと、じゃあ甘くするか辛くするかしょっぱくするかみたいな。あ、これはしょっぱめかな。甘くもあるけどしょっぱめがほとんどですね。しょっぱめがほとんど。あ、ちょっと待ってよ、俺今全然甘い方で想定した。さあ、これコメント欄は出てます、答え。ね、ちょっと出てました。お、ちょっとなんだ。うん、でも今な出てるハッピーターンはちょっと残念ながら。うわー、もうそうなのよ。いや、俺もハッピーターンだと思ってたもん。ハッピーターンかな。いや、ってだったら違ったそうです、皆さん。あれ、マジで。じゃあ待ってよ、一瞬出てた、一瞬で出た、一瞬出てた、2分ぐらい前に。待てよ待てよ、黄色でしょ、でしょっぱい系、しょっぱい系で粉がかかってる、うん、丸い、え、丸いから離れましょう。ああ、ま、丸い、丸、うん、カービィの丸はもういいんだ、うん、カービィの色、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 色ね、うん、じゃあ黄色だけだ。じゃあってなると黄色くてしょっぱいもん。多いぞ。多いな。多いぞ。あ、じゃあ、はい、はい。うまい棒のチーズ。あ、はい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 。あ、違う。うん、違う。じゃがりこ。あ、じゃがりこ粉かかってんもんな。あ、待てよ。でも惜しい惜しい惜しい。その親戚。
粉じゃがりこね。粉じゃがりこって粉のじゃが、じゃがじゃが、じゃが B。ピボーあーあやったなんでだろう、いつもそうなんだよ。全然見えてなかったのに悔しい。わあ悔しい。B はなかなか出ないな。ねえねえ。いや、ほんと、一人二人ジャガビーって言ってる人って、すごいなと思って。いや、ジャガリ、いや、ジャガビー。ジャガビー。ジャガまで出てるってこと、相当なヒントだからな。確かに。ジャガーはね、最近。いやー、ジャガビーか。ジャガビー。ジャガビーからちょっとカービーに引っ張られてるのかなとかね。ああ、かもしんないですね。ジャガービーみたいな感じ。ああ、なるほど。そうかも。なるほどな。いや、むずいね。やっぱむずいな。1年半経っても、やっぱちょっとまだ近寄れてないな。まだ答えまでは遠かったな。いやでも本当に楽しかった、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。以上、帰ってきた。粉を落としたでしょ今。パッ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 って拍手みたいな、拍手風にして今粉を落としたでしょ。指の粉、キーボードあたりちょっとやばいです。以上、デローンは何食べているでしょうでした。ありがとうございました。ジングル入ります。前元テイク自慢話がはびこる昨今、あえてあからさまに嘘だろうと思うような笑える一行自慢を紹介してまいります。今回はもちろんゲストのデロンさんにも選んでもらっております。ありがとうございます。はい、では力士さんからいきましょうか。はい、いきましょう。はい、まず一発目、一元さんネーム音速ののにさんからです。はい、キャンプの朝ごはんに食パンに目玉焼きを乗せたら、偶然通りかかった宮崎駿にそれいただきと言われた。こいつきっかけだったんですね。こいつきっかけで、こっちのラピュタの名シーンがね。いや、いいな。これ多分この人もやっぱりあの目玉焼き全部食っちゃってたから。次いきます。去年のハガキからですね。はい、それなと知らんけどだけで裁判を乗り切ったことがある。いやいや、ちょっと。そんなんだから裁判まで行ったんでしょうね。行ったんだよ。もつれ込んじゃったの。続いて匿名無希望からです。はい、私の家のお風呂にはウニが住んでる。いや、それカビちゃん。よーく見たらカビでした。ウニ住んでたら二度と浴槽入れねえもん。危ないなそれ。続いて草野プチ子からです。はい、リコーダーで火の音が出せる。何ドレミファソラシド火ってあるんですか。たまにありますよね、リコーダーの火としか言いようない音の時。指を押さえるの失敗して、やっぱ H ってあの音階で書く時あるから、それをね、彼女はキーって呼んでるかもしれない。続いてアサリの砂からです。世界中の国旗をシルエットで当てられる。すごいな。すごすぎる。すごいな。これちょっと凡人には無理だよ。ネパールしか無理なんだからもう。これは大嘘です、ね、すごいな。続いてヘイドからです。2000円までなら余裕で払える。何に。まあ、ちょっと誇らしげではありますよね。まあ、3年半前の私が強がっていう感じですよね。2000円ならいける。うん、何にか分かんない。ラーメンだったらすごいよそれ。確かにね、ラーメン屋で2000円まで余裕。デニムとかだったら全然ね。デニム2000万なら全然いける。2000万なら全然いけるよ。いいウーバーよな。ウーバー2000でちょっとなります、ね、ちょっとね、なります、なります。1人前うって、うん、
続いて熊野コシヒカリからです。はい、初めてのルーブルはなんてことなかった。おお。これね、宇多田の宇多田の嘘自慢ね。あれなかなかすごいこと言ってるからね最初に。そうだね、なんか俺の頭の中の宇多田ヒカルのイメージだとルーブル初めて行ったらすげーって言ってるイメージだったんだけど、すげーって言ってそうもんな。すげーじゃんって。いやもうね、宇多田もすっかりね言葉になってね変わっちゃいましたよね。続いてスーパー水道水さんからです。はい、阿部寛の横に並んだら俺もちょっと阿部寛に似てるように見える。これなかなかすごいですよ。普通逆ですもん ね、 そうね、本人の横に並んだら全然じゃんって、全然じゃないって言われるんだけど、でも阿部寛の隣に並んだらあちょっと似てるかもしれんな、似てるじゃんって。それはすごい、似てるのはすごいよ。いやいや2メーターあんのかな。じゃ次、魔球からです。はい、裁判長に若いのに静粛だねと褒められた。うまいな、うまいな、うまいね。それではもう言い疲れてんだろうね若いの、ね、はい、静粛に。あれでもこいつはなんかしっかりしてんじゃん、若者だな。もう一つ魔球から、はい、上の歯全銀下の歯全金。もう悪い映画に出てくる悪いやつ。悪いギャングだ。上の歯全銀下の歯全金。悪いやつ。悪いねこれね。いやいい自己紹介ですね。いいですね。VTuber って使えるもんね。VTuber じゃねえの。上は全銀下は全銀誰々です。でニッてするっていう。ニッてな。隊長西村からです。はい、竹本ピアノの常連になっている。これは、そんなピアノ売る時ある。いや、大体一期一会の業者なんじゃないの。何回もピアノ売って売って売って。続いてバビンビンボビンビンからです。通りすがりのエヴァに電力を分けてあげたことがある。おい、いやすげえな、優しいよ。うん、死活問題だからね。結構カツカツなんだからエヴァ。こんなしかない。あなたのねおかげでサードインパクト収まってますから。お世話になります。頑張って。フームからです。はい、小学校でわらしべ長者をした結果消しゴムが黒板消しになった。いやありそうなんやな。変わってねえのよな。消すとこまでなんですよ。ワンチャン次だからね。確かに。で消しゴム、あ、じゃあ黒板消しゴム終わるか。だから備品に手出したってことは多分教員まで回してるんだよ多分。あ、そうね。そっかそっか。そう考えるとすごいよこれ。ワニからです。はい、公衆トイレでタモリにドアを開けられたことが。何の自慢だよ。どの番組かな。ブラタモリかな、ね、あーブラタモリかもな。ブラタモリで、うん、タモリさん公衆トイレがありますね。開けてみろ。おお、うもん、うもんだね。タモリが。続いて、アゲアゲからです。うん、サスケの水飲んだけど体調崩さなかった。あれ、あの世界山田の汗も入ってると言われてた。あの水大丈夫だった。敗北者たちの血と汗が滲んでるっていうんだろ。渚の滝からです。はい、無比をショットグラスで飲んだことがある。うわー。アルコール度数どれぐらいなんやろ。ってなるだろう。なんこの、あの飲み自慢。サスケの水飲んだ。無比ショットで言って。これトントンになるのかなちょうど。大体リセットされるから。じゃあラスト、土坊からです。はい。
俺のこれまでの人生アニメだなと思ったらラブライブだったお前すげえよ。いい人生歩んでるお前すげえな変わってくれすげえよ。めちゃめちゃ羨ましい。羨ましいよ。高坂ほのかになりてえもんやっぱり。やめっつったら雨止む世界線に俺も生まれてみたかったよ。私から以上です。ありがとうございます。では私いきたいと思います、はい。松さんからいただきました。庵野秀明の耳たぶを揉んだことがあるでっけえもんね。で、揉ませてもらっていいですか。ああそうで。でっけかって。続きまして、山クジラボタンさんからいただきました。はい。色違いの小梅太夫を捕まえたことがある。何色なん？色違いの小梅太夫ワンチャンただのおっさんの可能性あるの。声低いのね。続きまして、餅からいただきました、うん。職場近くのタリーズの店員にベヒーモスと呼ばれている。何の自慢なんだ。いや、わかる。でも強いからね、ベヒーモス。終盤じゃないと出てこないから。強そうなんじゃないですか。それも厄介ってことでしょ、だって。そうでしょ。続きまして、ガラスのコップからいただきました。はい。うちのカレーにはフカヒレが乗っている。おお。いやあんまないからね、フカヒレが乗ってるカレー。ナリキングルメ。何でも乗せりゃいいと思ってたって。続きまして、気持ちだけ IH さんからいただきました。はい。カリン糖を飲める。いやきついぞすげえすげえこれすげえカリトン飲めるんだだってサスケの水飲んで腹壊さなかったやつよりも麦飲めるやつよりもカリトン飲めるやつ飲ませよ一番勇者だすげえー続きまして番犬ワオワオからいただきました。はい。東京リベンジャーズに出てましたよねと半笑いで握手を求められた。いかちいよ。いかついな、うん。どの立場の人なんだろうね。確かに。ね、お辞儀するときはこの角度なの人の。結構おるからな。でも半笑いで話しかけてるから多分そんな強そうじゃないよ。そう、ここにされた側だろうね。パーチンかな。パーが捕まった。あのパー。続きまして、RBI からいただきました。はい。まぶたの開き方がフェラーリと同じ。縦にグイーン。すごい。立体的な。うわ。続きまして豚の踊り食いからいただきました、うん。ガチャガチャを回したら出来たてのポップコーンが出てきたことがある。おー怖えよ。自慢にはなるんだよ。まだあったかい。続きまして魔球からいただきました。呂布カルマにダメだこいつやっぱ強えわとしりとりをリタイアされたことがある。負け強えの、すげえの。すごいの、うん、すげえの。そして最後です。はい。ワニからいただきました。公衆トイレでタモリにドアを開けられたことがある。久しぶりなんだよな、かぶるの。え、そう、前回もかぶってたけど。あれ、そうだっけ。俺と力士でかぶってたっけ。確かね。あ、そうだっけ。だこれでかぶるのは珍しい。珍しいよね。うん。やっぱそうそう、これはすごいんだよ。やっぱないですもんね、公衆トイレ。なんか、うん、なんか断層とかあんのかね、そのトイレの中に。で、以上です。はい、私の以上ですね。はい、はい。じゃあデロンさんお願いします。はい。では一元さんネーム辰巳さんからいただきました。はい。
ガムを飲んだことがない。いやあるでしょこれは。どういうこと。そんなやついないってこと。いやチョコレートでなんだかんだ溶かしたことあるでしょ。あーまあ溶けを飲んだと。そうそうそう。だって常識が分かんなくなってきた。あれあれ待って、あガム飲んだっていうのはまあなんか直接な方だと私は解釈しましたけど、あーうん、それではなくチョコレートでも飲んだことがないみたいな。チョコレートで溶かしてやっぱ一緒に飲むと、やっぱりそのまま飲むと怖いから食道にひっつくかなとか、あえてチョコで溶かすことによって安全性をこう保たれるという飲み方を私はしてました。してました。してたんです。してたんです。してました。常に常にね。ガム食うときは常にそれだったと。ガム食ってあの授業中とかそうっす。何してんの。何してんの。授業中よ。樋口でもチョコで消えてるからナイス。チョコで消えるから口の中あーって開けても何もないと。では、使い捨てカイロさん、九州の県名を10個全部言える。やっぱり騙されそうやけどね。多分これ10個ないっすよね。多分ね九州だから9個やと思ったんだけど、ね、うん、沖縄除外ね。あ沖縄除外で9個や。沖縄除外ね。幻の7県か。あそうなんや。勉強になりました。なぜ今勉強したんだよ。じゃあ、次おうららさんからいただきました。はい、はい、頭の形が特徴的でアップルのロゴに採用された。ずいぶんおかじられてんじゃん。大丈夫なんかこいつ。どうなん横顔がああいう横顔なんかな。それとも頭がもう半分くらいえぐられてんのか。それはまあ採用されてもすげえやつ。次たかしくんかっこ本人さんから、お正午が全力で漕いでるチャリ片手で止めれる。いや結構すごいよ。なかなかやんちゃうっすよね。やんちゃうよ。たまもんと夏の小学生ほんとすごい速さで走ってくるからね。そうよ。えぐい速さで飛ばしてくるからね。ねえっつって。次初期微動さんからいただきました。はい、ビル風で体が浮いたことがある。いやこれ浮いてそうよな。あ自分が。うん瞬間。いやこれ浮いてんじゃないかな。初期微動って名前やし。あ名前はそこから拾ってると。そうですそうです。ガキンチやったら多分飛ぶと思うからね。これはまあちょっと嘘ではなさそうだなと思って拾いました。じゃ、はい、本当なんじゃない浮いてる。はい、ではおみおつけさんからです。はい、猫踏んじゃったを3秒で弾ける。極めましたね。短いな。流行るよねなんかあの、はい、ピアノやってる子の中でさ、小学生くらいの頃みんなやってたじゃない。猫踏んじゃったとアラベスクとか流行ってたの。3秒バージョンね。そうね 3秒は相当ギネスとかでもどうなんでしょうね。あるんですかね猫を踏んじゃった RTA。 踏んじゃったどれくらいの RTA あるんじゃないのかな。ワンフレーズやったらまあいけるけど、ねね、フルやったら多分無理だな、ね、もう最後のテッテレテテンテンテン以外全然聞こえないよ。そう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 テッテレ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 テッ。次軸太郎さんからいただきました。はい、袋代3円の支払いにためらいがない。あえらい。うーん私まだためらっちゃうこれ。あ本当ですか。うーんなんかちょっと欲張っちゃうな3円だけど。割とためらわないですね。あそっか、うん、リギさんはなんか、うん、いやゴミになんの申し訳なくないですか。あーそっか。なんか割となんか買ったからにはリサイクルしようっつってなんかあの夏場のなんか細かい 生ゴミまとめとかで結構使うようにしてね。うん俺の悩みはあれね、あの本当は台が欲しいのにチューって言っちゃう。ああ
なんでお前の器で台はいらないだろうって思われたらどうしようってお前のその程度のお前で台は必要ないねって店員さんに思われたら嫌だなと思って、中でいいです私は私は俺はもう何だろう、大きいしか入らないようなペットボトルをもう一緒に買ってやるから、あ台しかもう選択肢がないでしょ、分かるでしょっていうねこれでたまにそれでも宙に入れてこようとする人いるけどねいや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 無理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 何、うん、まあそんな感じで、じゃあ次、はい、ツーコンさんからです、はい、巻き爪にシャキッとせえと声をかけるとまっすぐになるならんてならんよならそれはならないですよ。いやなったらね誰も苦労してないってすごい痛いらしいですからね、うん、いや本当にね、うん、手術レベルでね辛い人もいますからね、うん、そういう世の中になったらいいですけどね激を飛ばしたら爪がまっすぐになる世の中では次、バイトリーダー哲夫さんからです、はい、樋口楓に後ろから肩を叩かれ振り返ったらあれお前誰やと怒られたことがある理不尽理不尽やな、これ本当なんじゃないですかいやさすがにね、さすがに後輩にしかしたことないですさすがにさすがに新入生の部活の後輩ぐらいしかしたことないですね。あまだ区別がつかなくて、うん、お前誰やったっけ、何のパートやっけ、あフルートあるっけよ鉄をやったかなフルートの鉄をねでは次、使い捨てカイロさんからです、はい、ダブステップは俺の喋り方を参考に生み出されたうーあのあーみたいなあーあー階段から落ちそうになったんですけどね。はい。次、ゆずなめるさんから。六本木は俺がぶっこ抜くまでは七本木だった。もう一本あったんですね。もう一本あっただろうなこれ。すごいな。一本引っこ抜いちゃったあいつ。お調子者が。引っこ抜いたおかげでね、あの栄えておりますと、はい、はい、じゃあ次、青シャツの人からです、はい、ライトアップトーンズの最終オーディションまで残ったおーオーディションなかったからそんな受かってたら知らねえやつだなビビるわ初めての AR ライブとか知らない素人間が一人なんか立ってるけどこいつこいつ誰なんだって怖では次、はい、群馬民族さんからです、はい、甲子園のツタを登ったことがある、おギリアウトよなこれな、厄介だな、やったら怒られるでしょうねちょっと大変だよね、では次、はい、とあるどこかの魔法使いさんからです、はい、本気を出せば樋口楓のスマホのパスワードを当てれる、おいやこれ当たるかもしれんからちょっと言ってみてくださいよ、俺が今やから今から樋口楓の4桁でいいんですか、6桁です、6桁ロッケか、うん、樋口楓っぽくていいの、あ、樋口楓っぽいパスワードやなって多分思うんすかマジでそんなあるかいや、これこの後変えるんで大丈夫ですよ、あ、ですか、じゃあ、うん、243410、あー、残念、あくそリギさんは、じゃあ197810、どういう数字ですかこれ197810で、うん、樋口やでと読みます
今、しずりんさんが、11111111だそうですけど。あー、惜しい。惜しいトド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 ーンって。タタタタタタって終わる。正解は、00000000。セキュリティセキュリティなんもないしね。トドトドトド。惜しいなんてレベルじゃねえじゃん。もうほぼ正解で。大正解。ああマジか。でもあのこのこの後変える時も連打はやめてください。そうですね。変えましょう。ありがとうございます。はい、じゃあ次グーチージョーさんからです。はい。上力一初見で読めた。おお。どうかな。私は無理でしたけど。これはね、あの一人初見で読めたって言ってる人知ってて、花畑ちゃいかさん。あ、うん、はもう言ってた、ね、すごいな。あれは初めて告知が出た時、あれはもうあれ力士と私読んだけどねって言ってたから、なので、なんでちょっと自慢げに言ってたかもしれない。確かに。まあそうね、この人もそうかもしれないですね。そうかもしれない。いやいや、すごいすごい。あなたはチャイカです。はい、チャイカです。おめでとうございます。これデロンさんから言われると圧あるよね。君はチャイカ。君はチャイカです。君はケツ人間です。ではラスト、はい、音速のノニさんからです。んサザエさんに勝ち続けている。おお、はい、そりゃそう、じゃんけんで、じゃんけんで、ね、だろうな。じゃんけん以外で勝ってても何の自慢にもない。財力とかじゃうちは2階建てですけどとかそういうことじゃない。土地面積とかなのかな。はい、ありがとうございます。はい、はい、以上一口嘘自慢でした。はい、というわけでお送りしてきた第58回、前本力一ですが、エンディングのお時間となります。はい、はい、告知。はい、じゃあ私から。はい、はい、樋口楓ランティスレーベルメジャーセカンドシングルバデストが8月25日発売となります。おはい、表題曲バデストは現在放送中のテレビアニメ100万の命の上に俺は立っている第2シーズンのオープニングテーマです。 YouTube ではアクションやスタントたっぷりのミュージックビデオを公開中です。さらに同日発売で楓樋口ライブ2021エイムのライブブルーレイもリリースされます。はい、今年2月に開催された私のワンマンライブの模様を余すことなく収録しています。はい、あと8月24日よりグッズ等も販売されますので、詳しくはランティス公式ホームページをチェックしてください。よろしくお願いします。お願いします、はい、こちらでぜひチェックしてください。お願いします。お願いします、はい、お願いします。同時発売ですからね。では続いて力士さん、お願いします。はい、レインドロップスのお話させてください、はい、いよいよ今週になりました。8月26日レインドロップスファーストワンマンライブ雨天決行が、行われます。ネットチケットがですね今、買えております。お値段4800円でということで、アーカイブ9月5日の日曜日の、1日いっぱいまで視聴可能なんで、ぜひとも皆さんお買い求めください。それから当日は無料パート、ニコ生だけじゃなく YouTube とそれから TikTok でも生配信いたしますので、よろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、それからあとあれですね、今、レインドロップスの Twitter の公式アカウントと、それから、まあ、各メンバーの YouTube の方で、まあ、カウントダウン的な試みとしましてね、あと何日という動画、今日はマサル君だったかな、昨日か、やってたりとか、それから、メンバーみんなで作詞をした雨天決行オンドロジーというね、あの温度が、踊ってみた動画、順次上がっておりますんで、はい、もう間もなくですけど、このカウントダウンで一緒に皆さん盛り上がっていってください。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、そして、8月25日私の方から23時甲子園エキシビジョンの方が行われます。よいしょ。はい、各監督陣並びに、そして主催、全員でなんかいろいろお祭り的なね騒ぎをしたいと思っておりますので、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。こんな最後の祭りになりますので、よろしくお願いいたします。こちらになりますね。ドーンと、はい、はい、おでかっていうね。クズハの顔も切れてるし、クズハの顔も切れてるし、でかすぎたんですね。でかすぎた、ね、画像がね。さあ、こちらよろしくお願いいたします。まあ、はい、もうね、本当に、あと俺の方もチーム作成があとちょっとなので頑張ってくれと思います。よろしくお願いいたします。はい、はい、はい、というわけで、まあ、25、26とイベント続きだと。そうですね、はい、そうですね、うん、25日に、エキシビション見ながらデオンさんの
ブルーレイとあと曲を買っていただき、はい、でもう存分に楽しんだ次の日にはレインドロップスで、あ、雨天結構、雨天結構していただければと、はい、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。最後まで夏を盛り上げていきますのでよろしくお願いいたします。はい、はい、では、ここでまあ2回目の出演となったデロンさんとはお別れなんですけども、いかがでしたか、はい、2回目。いや、やっぱりなんかクスッと笑えるのがいいですよね、前本力一は。爆笑ではなくね。爆笑、まあ、もちろん爆笑もあるけど、やっぱクスがこう積み重なって爆笑になっちゃう感じが、あ、いや、好きですね。ありがとうございます。うん、ありがとうございます。クスッところじゃなかったぞって言われてる。ああ、ありがとうございます。ああ、よかったよかった。あの、クスッところじゃなくシーンとしてたぞっていう。そんな入れたぞか。しずりさんは厳しいのよ。とんでもない厳しいこと言われたらどうしようかと思いましたけど。ありがとうございます、しずりさんも。ありがとうございます。やっぱこうなると、そう、JK 組ね。そうですね。あ、そっか。ね、もうこの間委員長来てもらって、デロンさん2回来てもらって、うん、あとはしずりさんがもうロックオンしたかもしれないよこれは。しずりさんをひょっとしたらね。俺気づいたんですけど、しずりさんと喋ったことないかもしれない。あれ、あるかも。そんな気してきた今。どうやろう、割とあるのかな。多分ね、深夜の声劇でちょっとだけ話したことあるけど、まともな話したことないかもしれない、こう面と向かってみたいなのは。うん、あ、そか、リンもソロイベントあるもんな。そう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 ですね。うんうんうん。あ、なんかまずそうな顔してる。うわ、なんか緑色の絵文字初めて見た。俺と喋ったことないよ、そんな絵文字で表現される。おめえ。それ吐く直前の顔ですよ。ぜひね、じゃあしずり先輩もこちらに来ていただければなと全力で思って、うん。なしさせていただきますので、よろしくお願いします。はい、お願いします。またデロンさん、また来てください。はい、ありがとうございました。はい、本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。というわけでお送りしてきた第58回目の前本圭介、終わりとなります。担当してきたのは前本圭介と上力一と井口楓でした。では最後にもう一曲お聴きください。お、生きてく。Egoistic 嘆かん